2023年シーズン MLB ではピッチクロックや守備シフトの禁止などこれまでの野球を大きく変えるようなルール改定が行われました。そしてさらなるルール改定を進める動きを見せている中、二刀流でプレーする大谷選手に多大な影響を及ぼす可能性がある新ルールが検討されています。そこで今回は大谷潰しの新ルールについて解説します。大谷潰しの新ルールダブルフック DH。 2018年に二刀流で海を渡り新人王、2021年にシーズン MVP を獲得するなど活躍を見せている大谷選手、2023年シーズンも投打ともに絶好調ですでに MVP 候補に名前が挙がるなど、その活躍ぶりをネットやテレビなどで見ない日はありません。そんな大谷選手がプレーする MLB では2023年シーズンより先にお伝えしたピッチクロックや守備シフトの禁止など様々な新ルールが追加されました。ピッチクロックとはピッチャーとバッター両方に適用されるルールで、ピッチャーがボールを受け取ってから投球動作に入るまでの時間制限、バッターは打席に入ってから投球に備えるまでの時間制限のことです。また守備シフトの禁止は打者の特徴に合わせて守備位置を極端に変更することを規制するルールです。具体的には二塁ベースを境に左右に2人ずつ内野手を配置すること、内野手は内野のダート部分に両足を置いておくことが決められました。打者の特徴に合わせてこれにより極端なシフトができなくなりました。さらに MLB は今年の4月18日に新ルールを3つ追加し、アメリカの独立リーグで試験的に導入することを発表します。その3つとは、1、指名代走に関する新ルール。先発を外れた選手から1名を指名し、必要な場面で代走で起用することができるといったルールです。交代した選手は試合に復帰することが可能で、指名走者の選手も通常の形で途中出場が可能です。2、牽制に関するルール改定。牽制球は3度目までにアウトにしなければボーク判定となってしまうルールで、その場合走者は自動的に進塁となります。この新ルールで事実上牽制回数が1打席につき2度までとなりました。3、ダブルフック DH。 このダブルフック DH が大谷潰しと言われている新ルールです。ダブルフック DH とは、先発投手が5イニングを投げ切れずに降板する場合、スタメン DH 選手の打順に入って9人制にする、もしくはスタメン DH 選手の自打席で必ず代打を使わなければならないというものです。つまり先発投手が5回まで完全に投げ切れていれば DH の選手はその後も試合に出場できますが、5回までに交代となった場合は降板と同時に DH が解除されます。つまりリリーフ投手を打席に立たせる、もしくは代打を起用するかのどちらかを選択しなければなりません。そのため大谷選手への影響は計り知れません。例えば大谷選手が3番投手で先発したとします。何らかの事情で5回まで投げ切ることができずに降板をした場合、現在のルールでは DH に戻り打者として打席に入ることができますが、このダブルフック DH のルール下ではそれが許されず、打者としての出場ができなくなります。それは大谷選手の打席数が減ってしまうことを意味しています。当然打席数が減ればヒットやホームラン、打点も減ることに。また現在大谷選手以外の先発ローテーションが頼りないエンゼルスでは、大谷選手以外の先発投手が5イニングを投げ切る前に降板する試合が珍しくありません。そうすると DH で出場している打者大谷は強制的に交代となり、これまた大谷選手の打席が減ることになります。これは言うまでもなく大谷選手やチームにとって大打撃となります。そして仮にダブルフック DH が完全に導入された後、その中で大谷選手が二刀流を貫き打席数を確保するには、打者大谷選手は DH ではなく先発投手の好不調に左右されない野手に就くしかありません。投打の二刀流でさえ体への負担は計り知れませんが、そこにさらに守備が加わるとなると想像を絶します。ダブルフック DH を取り入れる理由。現在ダブルフック DH はアメリカ独立リーグのアトランティックリーグで試験導入されています。アメリカ国内では賛否両論ある中で、今のところ大きな混乱は起きていないそうですが、そもそもなぜダブルフック DH 制を取り入れることが検討されているのでしょうか。 MLB はダブルフック DH 制を取り入れる理由について、
2020年シーズンでは先発投手の 90% が7イニング未満で交代した。先発投手と DH をリンクさせ、先発投手の価値を高め、より長いイニングを投げられるようにすることで終盤の戦術面での多様化につながるとコメント。また他の理由もあるようです。1、試合時間の短縮。とある関係者は、そもそもメジャーリーグがいろいろとルールを変更してきた背景に試合時間の短縮という目的がある。テレビ中継するにしても、サッカーのように試合終了時間が読めないため、テレビ局側が難色を示す。オリンピックで野球、ソフトボール競技が公式種目から消えたのも不明瞭な試合時間が影響しているとし、時間短縮が目的だとコメントしています。 2. 戦略要素。ダブルフック DH 制を導入することにより、先発投手の投げるイニングが伸びると考えられています。そのため試合終盤の戦略要素が増す効果が期待して、ダブルフック DH を取り入れるのではないかといった見方もあるようです。ファンや関係者の声。大きな混乱はないとはいえ、みんなそれぞれ思うことはあるようです。現役時代は千葉ロッテの正捕手として活躍し、2006年の WBC では正捕手としてプレーした里崎智也氏は、ダブルフック DH を導入する理由について、アメリカンリーグは DH 制、ナショナルリーグではピッチャーが打席に立っていたのがルールが変わって両リーグ DH 制になった。これは選手会が望んだ要望だったが、メジャーリーグの経営陣は最後まで反対したらしい。なんでかというと、 DH 制を導入するとそれ専門の野手を雇わないといけなくなる。そうすると費用が何十億円も増えることになると、両リーグともに DH 制になった経緯をおさらいしつつ、これの球団側との折衷案がダブルフック制の導入と言われていると解説。またダブルフック DH が正式に導入されると、 DH で先発出場する大谷が9回まで試合に出られないケースも増えるため、今後エンゼルスじゃないチームに行っても先発が弱かったり数が足りないところに行ったら、このダブルフック DH 制が大谷の記録にかなり影響してくるかもと持論を述べました。また長きにわたり俊足、高打、堅守を兼ね備えた二塁手として活躍した高木豊氏も、これが導入されたら大谷は明らかに打席数が減る。だって5回持たずに降りるピッチャーって結構いるし、大谷には絶対不利だよね。他のチームも DH 専門の人がいて打席を剥奪されるというのは納得いかないと思うよと指摘し、絶対やっちゃダメだよと強調。そして、やったら俺も怒っちゃう、多分泣いちゃうと思う、涙の抗議だよと苦笑い。そして地元アメリカでも反対の声が上がっています。アメリカのスポーツ専門局 FOX スポーツでリポーターを務めるテラン・ジョンソン氏は皮肉まじりに、野球を運営する人間たちが実は野球が嫌いっていうのは最悪だとコメント。また日頃から歯に衣着せぬ物言いで人気を博しているアメリカメディアバースツールスポーツのジャレット・カラビス記者は、今の MLB はピッチクロックやシフトの禁止などに対する思いのほかの反応の良さに酔っている。だからクソみたいなルールの修正を図ろうとしているんだ、このアイデアは本当に最悪だときっぱりと反対の意を示しました。また日本の野球ファンも反対意見であふれています。大谷とか関係なしにダブルフック DH を導入することで何が良くなるのか全くわからない。マジな話、MLB の支配層は白人至上主義だから、日本人の大谷翔平がユニコーンと呼ばれ、今後 MVP を総なめにすることを面白く思ってない。 DH で打席に立ってるやつの打撃機会を減らす目的、先発が弱いチームほど DH は打席に立てないようにしたい、つまりエンゼルスの大谷を打席に立たせたくない。日本に置き換えると、 NPB に外国人が来て二刀流で投打ともに一流の成績残してて、このままだと NPB のプライドが傷つけられると思った老人がルール変更で潰そうとしてる構図など前向きな意見は見られませんでした。ダブルフック DH 制は現在行っているテストで問題がなければ、早ければ2024年か2025年にも導入されると見られています。これまでコリジョンルールやビデオ判定、申告敬遠などどれもメジャーリーグで導入されてから 1,2 年後に日本プロ野球界でも採用されているため、今後の動向に目が離せません。というわけで今回は大谷つぶしの新ルールについて解説しました。
この新ルールについて思うことや、他にもあなたが知っている大谷つぶしの新ルールに関するエピソードがあれば、ぜひコメント欄で教えてください。本日もご視聴いただきありがとうございました。よろしければ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは。